やあみんな、今日もスプラトゥーンのキャラクターの肌の色で物議を醸してるかい？ということで今回は仮面ライダーの名前だけで色を意味する単語ひとしきり揃うやろ。揃った色でグーピーとかクレヨン作れるやろ。色が揃えば後に色が違うぞって指摘されることなくて、季節な色で特撮界隈を塗りつぶすことができるはず。なるべくたくさんの色を揃えることでトラブル回避を兼ねた啓蒙動画だ。何言ってんだこいつ。では行ってみよう。仮面ライダーブラック、ブラック RX、 早速黒色が出現。この調子だ。あと仮面ライダーが M、 ブラックジンバーアームズもあったや。ブラックバロン、エボルブラックホールも。仮面ライダーベルデ、イタリア語で緑を意味するベルデ、これで緑色もゲットだ。仮面ライダー響きくれない、直球で赤色を意味するくれない、赤の追加は心強いな。仮面ライダー式、なんと朱色の種も仮面ライダー式から拝借、赤色のグラデーションが増えたぜ。仮面ライダーダブル、サイクロンジョーカーゴールドエクストリーム、仮面ライダーウィザード、インフィニティドラゴンゴールド、仮面ライダーリバイ、ゴールドスピノゲノム。ゴールドの金色が手に入った、なんてゴージャスなんだ。仮面ライダーエターナル、レッドフレア、仮面ライダーダークネクロムレッド。レッドが登場、くれないと朱色もあるし、赤色がたくさん手に入るな。仮面ライダーガイム、オレンジアームズ、オレンジ色のオレンジ、暖色を揃えて冬に備えて暖かくなれってことか。仮面ライダーマリカ、ピーチエナジーアームズ、ここでピーチ、つまり桃色をゲットだ。仮面ライダーマルス、ゴールデンアームズ、仮面ライダーエスパーダ、ゴールデンアランジーナ。ゴールドに引き続きゴールデン、さすがにゴールドと意味が同じすぎる。仮面ライダーカムロ、シルバーアームズ、お次は銀色、シルバーをレアキャラのカムロからいただくぜ。仮面ライダーダークネクロムピンク、ピーチに続いてピンク、一緒だ、まあいいでしょう。仮面ライダーダークネクロムイエロー、ダークネクロムシリーズ便利すぎるだろう。仮面ライダーダークネクロムブルー、ダークネクロムシリーズ便利すぎるだろう。仮面戦隊ブライダー、赤、青、黄、桃、緑の5色を一網打尽だと思ったんだけど、ブライダーって2度までしか色の名前入ってないから、名前に緑が入ってることにならん気がする。惜しくも緑初ゲットならず。仮面ライダーセイバー、クリムゾンドラゴン。クリムゾンということで真紅も揃った、赤色を表す言葉が充実してきたな。仮面ライダーサイコー、金の武器銀の武器、日本語で金と銀が揃ったぜ。日本語と英語で別枠でカウントする意味あるのかわからないけど、やっぱりいろんな言語に合わせてこそグローバルだもんな。仮面ライダー白、白クマからの白尾で白色をゲットだ。白い魔法使いからとっても良かったけど、あの一後から仮面ライダーはイズマンって名前が判明しやがったので無念。仮面ライダーバルバラド、黒金、黒とついてるのでブラックに続き黒も手に入った。この調子で緑とか紫もゲットしていきてえな。仮面ライダーレインボーガッチャード、なんと虹色が出てきた。勝った、虹色だけでよかったんや。素晴らしい対比だ。白も黒も赤も緑も関係ねえ、そこにあるのは純粋な願いだけである。応援ありがとう。飽きたのでこの辺でやめるよ。
まで動画を見て、レインボーは空だけじゃない、胸にもかかるぜと思った。パンプの皆さんはチャンネル登録、高評価、ベルマーク通知の3点よろしくお願いします。終わり。